ですね。わあ、すごい。寒い冬から暖かい春を迎える。寒冷的冬天会过去，期待春天快来。留声机唱盘从海啸的泥淖中被救起，14年后依然唱着希望的歌。が平和で災難がなくなる日が早く来ることを祈っておりますってか、これかな？这封信藏了5000多个日夜，是被帮助过的温柔见证。この支援の義援金をいただく姿を見まして、私の3.11 の当時のリアスホールで私たちももらいに行きまして、その時の思いっていうか心がよみがえってきました。私たちの、これまでも思いをいただいておりますが、またもこんな状態になったことにとてもありがたく思っております。しまってお持ちください。見本からこれやらないでこっちに取って。これからな。これ3セットで。ちゃんとはね。これ大きいから。从311受助者变成助人者，大船渡火烧山他让爱循环。当年披上身的毛毯换成制服背心。90度うち訓練はね。90度で。こっち90度だね。右を。じゃあどうぞ。大丈夫。でもそこまで水来て危ない。ここも危ないということで。2階もあれで、ここ屋上あるんですよね。ここにはしごかけて、階段ないもんですから、消防の人とかがもう手渡しで子供たちをこの屋上に。现在的大船渡是赈灾学习馆，是海啸来时制高点，临近400多人紧急逃难，成为避难所，保留当时赈灾物资还有毛毯的温暖记忆。折叠传承成了防灾教材。当時いただいたものは配ったり使ってもらったんですけど、一部残ってたんです。全滅してしまいましたから密集してんだよ。ここである地域37軒だかな。山を削って。萧平山坡盖社区是生存的妥协，也是环境的伤痕。远离海啸的吞噬，却被困在野火的包围。以为远离了水就能安全，却忘了火也会追来。4月的平均温度还在10度以下，但我所见的所有场景都是被焚烧过的。原本的森林美景，现在如同火宅地狱。2011年，海水吞没了街道的哭喊；2025年，火烧山的风声里，连哭喊都被蒸发。空からもですね、ヘリコプターによる消火作業ということで、また被災された方においては、住宅を焼失された方、漁師の町なもんですから落ち込んでしまった状態だったかもしれませんけども、多くの方々のご支援もあってですね、なんとかこうしてみんな立ち上がろうと、また这座中在最美的大船渡港湾，敲响最沉痛的提醒。躲过了海浪，却躲不过烈火。灾难从不只有一种面貌，提醒着世代的人，人与自然的平衡才是唯一的出路。灾难会过去，但不能忘记。大爱新闻赵培婷、李建宽，日本报道。